おい、空いてるからって人の部屋覗くもんじゃねえぞ。え？シー！水木殿、こんなところで寝ては風邪をひく。起きるぞよ。寝て？おお、よく見りゃビールの空き缶だらけだ。コタローちゃんだ。かわいい。お隣さん、水木殿に少しついててもらえぬか。あ、わらわはちょっとコンビニに。だから一人で外を出歩くな。買い物、私に構わず行ってらっしゃい。お前どうした。いきなりこんでるって。冷やさねば。早く冷やさねば。もしかして泣いて。泣いておらぬ。わらわは泣くの嫌ぞ。おい、おかえり。冷凍のペットボトルだ。私に買ってきてくれたの。うむ、それにタオルを巻いて使うと良いぞ。ん？タオル？目を冷やすのだ。たくさん泣いた後は早く冷やした方が良い。泣いた？そんな風には。ただの美人の酔っ払いじゃ。やだな、小太郎ちゃん。私泣いてなんかいないよ。私、酔うと泣き上手になるのかな。全然覚えてない。わらわは平気ぞ。泣いてもわらわはお主のことを嫌ったりせぬ。泣くのはダメではない。そっか。ありがとね、小太郎ちゃん。では、邪魔をした。はあ、私の目、泣いてたってあからさまだったかな。わらわは泣くの嫌ぞ。おい、なんでお前泣いてるってわかったんだよ。それに普通、目を冷やすとか子供は死んねえだろ。わらわは大人が泣いている姿をよく目の当たりにしてきた。え？モテる男はいろいろと大変なのだ。